並びに着陸が、できない状況となっております。また、着陸に関しましては房総半島上空で、多くの飛行機が、待機する状況となっております。当機の、出発時刻、依然として未定となっております。お詫び申し上げます。悪天候のため飛行機の離発着が制限され、離発着してない状況が続いているとのことでございます。雨雲の状況ですが、この後4時15分ほどまで、引き続き
き雨雲がかかり、飛行機の制限がされていると、この飛行機も引き続き出発できない状況が続く見込みでございます。皆様には大変ご迷惑をおかけいたしますが、どうぞ今しばらくお待ちください。旅到着機、運用開始、始まりました。しかしながら依然として、到着機と、多くの航空機が、上空待機をしておるため、依然として羽田空港、大変混雑しております。地上から入りました情報によりますと、この便の、羽田空港行きの、出発待機ですが、17時頃と、情報を得ておりますが、状況によっては、早まる可能性もあります。今しばらく、座席にて お待ちくださいますようご案内申し上げます。操縦席よりご案内申し上げます。当機の、羽田空港に向けての離陸時刻、管制塔より、16時59分との、指示を受けました。これより、当機は出発準備作業を行いまして、羽田空港に向け、出発する、見込みです。今のご着席を確認の上出発いたします。お座席にお戻りになり、シートベルトをごしなり定位置で緩み、ねじれのないようお締めください。日本トランスオーシャン航空をご利用くださいましてありがとうございます。この飛行機は日本航空188便でございます。本日は JAL グループの翼、日本トランスオーシャン航空の乗務員がご案内いたします。ご用の際にはどうぞお気軽にお申し込みください。なお本日は羽田空港悪天候に伴う地上作業停止のため、この便の出発が大変大幅に遅れておりますことを重ねてお詫びいたします。